なさん、友人のブスから料理を作ってほしいと頼まれました。腕がやります。オーダーはトムカーガイ。初めて聞きましたが、鶏肉をココナッツミルクで煮込んだスープだそうです。ということで今回はブスのお家で出張シェフをしてきます。早速アメ横へ買い出しに来ました。トムカーガイの材料はこんな感じです。タイ料理なのでアジアの食材が売っている店を目指します。着きました。アメ横センタービルです。鮮度はともかくいろいろな食材が揃います。何これ。ディープなところなので撮影禁止です。それではお買い物してきます。無事に買いました。何も言わなくてもレジ袋がもらえました。レジ袋有料化という概念が存在しないようです。ともかくブスの家に向かいます。着きました。ちなみにブスの家は時々漏水します。追加で競馬狂いのブスも到着しました。それではクッキング開始です。ブスたちはスマブラをやっています。まず鍋にカエルを入れ流水解凍します。その間に野菜を切っていきます。皮を薄切りにし、タックラーイは千切り、パクチーは適当にざく切りにして、プリックも 2,3 本切ります。レシピにはないですが、フアホームが余っているそうなので入れます。カエルの解凍も終わりました。こうして見ると色鮮やかで美味しそうですね。ヘッパーンは買い忘れました。私はヘッパーンが好きなので、ヘッパーンがなくて悲しいです。ブスたちは競馬を見ています。阪神競馬場はそろそろ出走です。それではカエルを茹でていきます。だいぶアクが出ました。一度茹で汁を捨て、水を入れた鍋にバイマックルーを入れます。二度と使わないので全部入れます。出走しました。鍋にカエルを入れます。タックラーイとカーを入れます。フアホームを入れます。レースは中盤戦闘は鳳凰アマゾン、ガジンを入れます。さあ最後の直線、プリックを入れたらトムカーガイの完成です。部屋に持っていきます。みんなで仲良く取り分けたらいただきます。鳥ですね。辛くないタイカレーって感じです。アメ横で買った謎ドリンクで乾杯します。乾杯。口の中が変。ココナッツジュースですね。好みじゃないです。ごちそうさまでした。しばしだらだらしたら食後はみんなで仲良くお片付けです。終わりました。適当に煮込むだけで作れるトムカーガイ、皆さんもこちらを参考に作ってみてください。ご視聴ありがとうございました。